い、発売記念放送風来の試練6を遊ぼうのコーナー、イエーイ、はい、かわいい、うわめちゃめちゃかわいい、でかいですねこれ、すごい見えますかねこれ、ちゃんとね頭の上に乗せることもできるんですね、こうやって、はい、結構安定感が意外とありますよ、はい、じゃ今日はねちょっとこの子と一緒にお届けしていきたいんですが、このコーナーではスパイク中ソフトから本日1月25日に発売された任天堂スイッチ用ソフト不思議のダンジョン風来の試練6トグロ島探検録を実機プレイとともに紹介していきます。そしてともに紹介してくださるのはこの方、はい、皆さんこんばんは、電撃ナイン5の2000歳です、よろしくお願いします、イエーイ2000歳触れるとこそこみたいな急にね、急にね、急に2000歳ということで、はい、そして、共にいろいろね、紹介してくださったり助けてくださるのがこの方々です、スパイクチューンソフトの桜井さんと篠崎さんです、よろしくお願いします。はい、スパイクチューンソフトの桜井です、よろしくお願いします、お願いいたします。はい、スパイクチューンソフトの篠崎です、よろしくお願いいたします。わー、はい、ということで、そしてですね、なんとお二人がですね、あの近くのねお店でこれ買ってきてくれて、うん、ちょっとパッケージなんだけども嬉しい、ちょっと買いたてほやほやですよ皆さん、ちょっと、大丈夫かな、あ、お、大丈夫ですか、もう一回やるパワーが入ってなかったらしいんで、あ、大丈夫です、大丈夫です、時を戻しましょう、大丈夫ですよ、はい、そのまま進めてください、本気の能力者みたいな、ね、そうなんですよ、ちょっとねマイクがね1個であのパワーが入ってなかったみたいはい、はいはい、じゃあちょっと進めますよね、こちらほらめちゃめちゃ可愛いパッケージ見えます、結構みんなねダウンロード版で買う人が多いと思うんですよね、こういうのは貴重ですよね、ね、このまたさ、これイラストがめちゃくちゃかっこいいなと思って、これ、うん、そうありがとうございます。ちょっと目引きます。そしてね、裏が、中がこんな風になってて、中がいい、これ。これいい、めちゃくちゃ。これ、五郎さん、お気に入りポイントありますか、ね、どう、やっぱ、なんだ、休息しているというかさ、やっぱこの薄暗い中でこうやって、本当、資源孤独なんだな、みたいな感じ。もちろんコメントなかったのか。いや、なんかそんな感じで私は感じ、なんか、確か確かに。捉えましたけどね。相棒のコッパが丸くなって寝ているので。ちょっとこうのんびりしちゃう、ね、連想しました僕から、ね、確かにね、気合入ったところと、はい、裏面でやっぱり少し気を抜いている時も試練があるんだよっていったところが表現できてるかなと思っております、確かにいいですね、このねリラックス感も出てる、はい、はい、ありがとうございます、ね、こちらぜひね、実物の方でもゲットしてみてください、あ、ちょっと意外と難しいな君、ちょっと中に入っておいて、はい、はい、ではではでは、続きまして、それでは、桜井さん、風来の試練をご存じない方も、ね、初めて見たよって方も視聴者の皆さんもいらっしゃるのかなと思いますので、じゃあ改めて風来の試練6がどのようなゲームか教えていただけますか。はい、わかりました。では、スライドお願いします。はい、まずは本作のキービジュアルになります。和のイメージとした和風、風来の試練の魅力を全面目に押し出したものとなっております。うん、はい、なんか、はい、歌舞伎のような浮世絵のような感じで、ね、キャラデザインめちゃめちゃかっこいいですよね、皆さん男性も女性も、そうなんです、これが風来の試練ってだいたい1作目が29年ほど前になるんですけども、29年前、実はあの同じイラストレーターがずっと手がけてまして、あ、そうなんですね、今作もその長谷川という人間なんですが、はい、愛を感じる、なんか右上わしみたいなのいますけどね、どれ？あ、いや。あれ？二千さん、あれ五郎さん、あれ五郎さん、友情出演、友情出演、それかもしかすると五郎さんを模してこの子が誕生しちゃったのかな、モデルにしちゃったかな、ねえ、ちょっとモデルになっちゃったのかな、ね、バレちゃいました、はい、では続いていきます、悪くねえよ、先進もうぜはい、ありがとうございます、今作風来の試練6は前作5から、はい、発売から実に14年ぶりとなるシリーズの完全新作です、うん、はい、本日ようやく発売となりました、おお、おめでとうございます、ありがとうございます、はい、サクサクいきましょうか、はい、次お願いします、はい、あらずりです、今回の舞台トグロ島という場所で、不思議な夢を導かれて主人公の試練と相棒のコッパが、この島の近くに訪れるところから物語が始まります、うん、
はい、後でちょっと見てもらおうかなと思ってます。はい、はい、続いて次お願いします。はい、システムとしては風雷の試練シリーズの特徴は、本作でも踏襲しております。ダンジョンは完全自動生成でターン制でゲームが進みます。力尽きると所持品は全てなくなり、レベルも1に戻っての再スタートとなる、かなり過酷なゲームとなっております。次お願いします。はい、ありがとうございます。そしてこちらもですね、はい、次はお願いします。はい、新たな要素も多数用意しております。ここに書かれている様々な要素はもちろんのこと、全て皆様が遊んでいただいているかと思いますが、追加されているものいろいろと見ていただいているかと思いますが、まあ、今日はこの中で一つ、パラレルプレイの方を実際に遊んでいきたいと思っております。はい、はい、以上となります。はい、ありがとうございます。いやーすごいな、もう見どころがねすでにたくさんあるんですけれども、うん、じゃあここからねまず皆さんに見ていただきましょう。実機プレイのコーナーになります。まずは桜井さんと篠崎さんにサポートしてもらいながら最初から遊んでいきたいと思います。まあね、まずはやってみようというところでございます。じゃあゲーム画面をお願いします。はい、じゃあちょっと、はい、コロさんこれちょっともっといってみましょう。ではコントローラー持っていただいて、はい、はい、今回はもうゲーム本当にスタートなので名前を決め、うん、先ほど決めていただきましたよね。はい、何でしたっけ。あ、カオ太郎。カオ、風雷のカオ太郎。カオ太郎、風雷のカオ太郎です。はい、じゃあカオ太郎進めていただけ。カオ太郎呼びなんだ。カオ太郎進めちゃうぞ。お願いします。はい。はい、その数ヶ月後、お、何があるんだ。オイラたちはというと変わらず旅を続けている。山を越え川を渡り、そして今はここ。浜へと続く道を歩いている。おお、なんかのどかでいいな、うん、あと自己紹介が遅れちまった。おいらコッパ、あ、お前だったんか。あ、こっちやったんか。 お前喋るのか。今じゃ数少ない語りたち、そしてこいつが相棒の顔太郎。あ、私がこの子ですね。顔太郎、旅の、うん、風雷に、風雷の顔太郎だ。おいらたちの旅はいつも旅の神クロンの風任せ。いつもだとあっちフラフラこっちウロウロって具合で気ままな感じなんだけど、今回はちょっと違ってて。あ、どうした。ん、あれ、どうした。おい、ちょっと、ああ、あんたたちここらの住人かい。元気がないみたいだけどどうしたんだ、なんかあったのか。ああ、この土地のものだが、どうにもこうにも。どうしたんだろう。お、お腹が空きすぎて力が。なんだ、腹減ってるのか。それならいいよな、カオ太郎。うわ、わかんないけどいいよ。なんだ、あの、オイラたちの食べ物でよかったら、あ、いいやつだな、コッパ。あ、すっごいおにぎり。うわ、おにぎりだ、すごい。10個ぐらいあるぞ。あ、食べてくださいよ。ガツガツ、むしろ、あ、めちゃめちゃ食べてる。だからお腹空いてるよね。こりゃ、なんてうまいおにぎりなんだ。いや、うまかった。よかった、みんな喜んでるよ。うん、これは気になりますね。うん、ほれ、どの土地も干からびてますじゃろ。うん、カラッカラだな。雨が降らなくてね、おかげで作物も育たねえ。ここいらには射撃伝承ってのがあるんだ。枯渇ってな、日照りの神様がいてな、うんうん、お日様を遮る雲に激怒して全て蹴散らしてしまったって伝説があるんだ。あー、怒らせてるんだ。あれ、全部食べないのかい。うん、あ、お供えさせていただきますと。うんうん、そっか、ほんとしんどいね。そうだよね、お腹空いてんのに捧げなきゃいけないんだよね。お、よかったよかった、あなたたちのおかげで元気が湧いてきました。ありがとう、旅のお方。いいよいいよ、いいやつらだ、頑張ってな。おにぎりをあげるくらいにしか役に立てないけど、喜んでくれたならよかったよな。でもおかげで食料が…お前本当にいいやつだな。へえ、いい子。そう、それでもこんなことがあっても今はめげずに前を向けるんだよね。 だってお宝さえ手に入ればおにぎりなんかたくさん買えるし、食べまくれるし。実は現金だったし、ね、意外と立地的だった、はい、お、何か見つけた。塩の匂いだ。カオ太郎、海だ、急ごう。なんだろう、トグロ島っていう、はあ、内海にある小さな島なんだけど。あら、海賊の宝が隠されてるの。
おお、とびっきりの財宝、風文が各地にわーっと広がったもんだからみんなほっとけねえ。うん、オイラたちも半信半疑だったんだけど、ある日オイラとカオタロは夢を見たんだ。怪物とそのお腹の中から、えっ、お願い助けて、助けを呼ぶ女の子の姿を、かわいい。小ばみ谷の時はカオタロが夢の中で黄金のコンドルを見たらしいけど、今度はカオタロだけじゃない、オイラも見てるんだから間違いない。もちろん俺のこと信頼してくれよ。でも怪物のお腹の中ってとびきりの宝があるんじゃなかったっけ。女の子が宝ってこと女の子を助けてついでにお宝もゲットしまおうぜ。いいねいいね、前向き。こんなまがまがしかったらいかないっすけど。もう何やべえの犬じゃん、もう、ね、いやでもね、コッパもカオタロウもね、やっぱめちゃくちゃ前向きだからね、もう見つけたら行くしかねえ、まあ、ね、そう、夢で見ちゃったから。うん、でここから物語が始まる。なるほど、ありがとうございます。楽しい、はいはいはい、じゃあコッパさんにゲットを進めてもらって、はいね、いいやつばっかだったな、本当にね。でここからものすごく話が、うん、え、です、あ、本当に飛ぶことになるんです。まあ、書いてありますからね。はい、ね、確かに確かに。え、蛇頭山山頂どこだ？え、今のとこの山頂に行った、はい、もうね、十数時間経ったらしいんですよ。ん、展開早くないですか？待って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 、急にラスボスに着きました。本当ですよね、バーン、ドスン、大丈夫か、カオ太郎。起きてくれ、やつが来る。え、さっきと同じ。なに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 、あ、気がついた。大丈夫か。いや、あんま大丈夫ではないよ、うん、何が起きたのかわからないってよくわかってんな。派手にぶっ飛ばされたんだぜ。本当に何も覚えてないのかよ。記憶が飛んじまったか。うん。もう試練シリーズ通して試練喋らないって設定なので。なるほどなるほど、うん、うんって感じ、うんって感じね、はい、もうコッパが全部言ってくれますからね。ああ、なるほど、冒険始めて、そうねそうね、おー、なるほど、存在しない記憶だ。なんとかやりくりして、やっとここまでたどり着いて、あとはあの怪物さえ倒せばいいってところまでオイラたち来てるんだぜ。見ろ、体に無数の刀傷が。みんなが挑んでは敗れた島の怪物、お腹の中にはすげえお宝があるって噂の怪物、ジャカクーだ。これはもう急にラスボスじゃないですか。ネタバレじゃないこれ。ねえ、あ、少女、少女、確かに女の子なのかお宝なのか、とにかく倒さないと分かんない。うわ、燃えてる。何？うわあ！ああ、増えた。自分の空間領域に引きずり込んだのはモンスターも召喚して。おお。そうだな。頑張ろうぜ相棒。さあどうなるんだろう。あ、はい、急な戦い。はい。じゃあ戦っていただきましょうということで。かしこまりました。じゃあちょっとやってみよう。はい、ね、なんかあ、こういう風にマス目が出て、うん、あ、でもいろいろとこう相手もいますね。ちょっと行ってみましょうか。はい、ビール一旦抜けて、はい、はい、あーん、いっぱい来ましたね。いっぱい来ましたね。どうしよう、痛い、 こいつだ、ちょっと A で叩いちゃう周りに。 あ、見えた。あーちょい、どうしようどうしようどうしよう。まあ、でもなんか持ってない、なんか X をしてもらうとメニューが出るので、持ち物、あ、なんかいろいろ結構いいのありますね。あ、なんかこうちょっとあれです、巻物とか、これなんですかね。読んでもよく分かる通り、部屋中のモンスターに40から50のダメージを与える道具ですね。いいんじゃないですか。いいですね。じゃあ A ボタンを押して、予防を使うって、はい、何回か言ってくれるというし、おー、全然言いません、ね、嘘でしょ、嘘でしょ。でも叩くしかないですね。叩くしかないよね。いやいや、なんか後ろからも来てますよ、はい、なんか復活を持ってます、ね、お前、お前だ。タコ殴りじゃないか。ちょっと、あ、でもまだ、いや、ちょっと行動速度がすごい、いや、もう、何もできなかった、いや、もうコッパ、コッパごめんね、大丈夫か。お、気がついたか。おお、
ょっと心配したぞ。お、仲間たち。いつもここなんだ。うん、そっか、レベルも戻されてな。そっかそっか。うんうん。あ、優しい、認めてくれてる。ジャカクね。あんたたちなんてジャカクのところに行くことさえままならないじゃない。うぐー。うん。それが、こんな感じだったよ。記憶が飛んでるって？今も記憶が戻らないの？そうなんだ。そっか、うんうん、難しそうだな。仕方ねえ、みんな解散だ。飲み直そうぜ。いいね。飲みたいです、私も。割とのんきだね。うん。みんななんか寝やかですよね。のんびりとして、まあ、ただ、お宝を探しているフライディーたちがいっぱいいるという感じで。うん、なるほど。そう、みんなのキャラが良くて、楽しくなりますね。そう。頑張ってね。オッケー。はい。はい。という感じで、待ち入れというか、はい、物語がここから始まっていくという感じです。はい、面白い、はい、で男女にぜひ、ね、向かっていただいて、男女の中をやっていただいて、ちょっとこの辺りのイベントは少し早めに進めていただいて、男女に行きましょう。うん、なんかちょっといろいろ話しかけてくれるんですね。はい、いろんな。五郎さんじゃん。ね、五郎さん、ここにいたんですか？逆に悪者の匂いしかしない。強そう。あ、サクッと。あ、あ、うん。ほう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 。枯渇新社。枯渇、あ、最初に言ってたやつだ。そうだね。そうですね。ここと内地とちょっとその雨の降り方が違うよって言ったところで、別にこっちの。トグロ島に関してはこう今見ていただいている通りあんまりこう枯れてないんですね、うん、確かに確かに、はい、ミクさんもちゃんとあって、なるほど。ということで、はい、あ、みんなね帰ってきましたね、はい、あいつダンジョンで襲ってくるって言ってたよね。あ、はい、それがちょっと普通に手右の方に行っていただくとダンジョンに行けますので、はい、ぜひダンジョンに行って少しちょっとダンジョンの中遊んでいただければと思います。はい、ふんふん、全体図結構、え、結構ありますね。なかなかの長旅を。そうか、記憶がね、ちょっとしかも忘れちゃってるから。うんうん、なるほどね。そうだね、情報が大切だ。では行ってみましょう、はい、でここからいよいよ男女になります。すごい、はい、でこのこういった、いろんなことがあるところで、あの1画面で出してどんどんチュートリアルをいろいろ出すようになってますので、はい、初めての方もそのあたり見ていただければ分かるようになっております、うんうん、あ、ね、すごい初心者にも優しい、ありがとうございます。じゃあこれソゾロが大きいですか？ガウラ、ガウラ、はい、ソゾロガウラ、何進む、はい、進んでいってしまいましょう。はい、はい、多分チュートリアルがポンと出ますよ、はい、こんな感じで、はい、男性ですよという形と、はい、手口というところを目指しましょう。はい、ダメージ食らうと HP 減るので気をつけてということで、はい、逃げながらも回復しましょうという形のチュートリアルが出て、まあ、基本的に叩いていきましょう。はい、そうですね、レベルアップとかも、ね、していかないとですよね、はい、あ、こういうふうに道具とかも落ちてるんですね、うんうん、さあ、ということで、ね、なんかもうまたいろんな、あ、今もうお前はさ、おりゃ、よし、じゃあ下の方から探索していきましょうか。はい、ここにちょっと行ってみようかな。さあ、何もないですね。あ、何もないですね。次の部屋とか、あ、お、なんか散ってしまいましたが、まあ、でも1対1には絶対なってる。うん、もうなんかこのままやっちゃっていいんじゃない。なかなか痛いですね。痛いですね。でもレベルが上がりました。あ、でもレベルも、あ、いいよ、いいよ、リズムゲーみたいな。オッケー、いい感じですね。さあ、という武器欲しいね。武器欲しいですね。おっと、君なんかいつも来るな。お、もうワンパンで倒せるなって。あ、さっき持ってたマンブルですね。今のこれ草目薬草とか、はい、いろいろ拾ったので X 目に押してもらって、ま、持ち物というところでこれでなんかどんな道具の効果かなっていうのが確認しながら、うんうん、次敵に会った時使おうかどうしようかみたいな感じで覚えながら進めていただければと思ってます。あ、罠がこうやって見えるとかもあるんですね、はい、すごい。草は飲むこともできますし、はい、敵に投げ当てることもできる、使うこともできますので、まあ、あの、もう
内容によって使い分けていただければと思います。はい、わかりました。お、なんかいるぞ。気づいてないね。うん、寝てますね。起こしちゃったさあ、うん、緑色の点があの、左上のマップに書かれていると思うので、そこが出口となっているので、はい、ここで、次のフロアに向かうか、まあ、多分これ右の方がまだ見てない部屋がありそうなので。あ、まだある。あ、そっか、うん、まだある。へい、よし、ここら辺か。いい、お、なんかいるよ。いい、これは、徘徊人といって、まあ、NPC キャラクターが歩き回っているので殴れてしまいました。殴れてするとお話ししたことになるので。あ、よかった、はい、完全に戦闘体制に入ろうとしました。あ、様々な効果さん、お、こう交換してくれるって。あ、なんかやってみるか。でも、いいものをくれますかね。この中だと混乱そうで、そうですね、混乱そう当ててみても、はいはい、何か期待して、お、いいもの交換してもらいましたね。盾、盾ですね。グラニーの盾って結構当たりたいいですね。ありがとう、はい、じゃあちょっと装備しましょうか。はい、 X を押していただいて、はい、持ち物でホニョッカミーのところにカーソル合わせてもらって、はい、で A ボタンで装備というのがあります。めっちゃ硬いよ、ここの段階で。嬉しい。あ、おにぎりですよ、おにぎり。私の大好きなおにぎりですよし、OK、おにぎり。はい、これで全部の部屋回ってしまったので、まあ道具はもう落ちてないよという形になっちゃうので、うんうんうん、次のフロアに行ってみましょうか。緑のところです ね、 そうですね。ほら、これ多分めっちゃ順調っす。ほら、ほら、1しか受けない。もう1しか受けないですね。あ、これか、うん、さあ進みましょ う、 順調にいってますね、はい。まあ、先ほどあったマップの見方というか、まあマップに点がいろいろあると思うんですが、うんうん、それがいろいろとこう敵だったり罠だったり階段だったりっていうのが分かるので、それを頼りに進んでいく感じです。うんうん、あ、すごい優しい、ありがたい、分かりやすいです。上にいますね。上におるのちょっと先に巻きます。こいつはあの水の中も歩き回れて、水の中だとちょっとパワーアップしてるので。なるほどなるほど、水の中だとちょっと水に入らせたかったですね。もう出口がありますね。うん、あ、なんかこれはこれも寝てますね。ます、色が違うものですね。うんうん、はい、あ、でもでもでも、これはなんだ、なんかあとはシュッと足が遅くなる罠、音速の罠とかも踏んだんですけども、罠は発動しない時もあるので。あ、そうなんだ、はい、今はたまたま発動しなかった、ね。あ、よかったです、よかったです。このゲームは歩き回れば歩き回るほど満足度が減っていって、お腹が減っていってしまうんですね、はい。なのでできる限り最短ルートとか、なるほど、効率よく歩くみたいなのを考えた方がこういいプレイという感じになりますので。わ、うんうん、かりました。今ねずっと真横にダーッと行ったので、はいはいはい、まあそうだな、こっち行ってこう行けば、うん、ちょっと人が曲がっているといいですか。あ、どうかなっていう感じで、うん、あー、なるほどなるほど。でもまあまあまあ、そうですね、おにぎりね、ちょっと拾えたのは嬉しかったかな。そうですね。あ、なるほどね。で、結局こうか。こう行かないとか。よっ。先に上行くと。盾が強いので、1しか行けなくなりましたね。盾強いですね。うん。上行ってみない。で、あ、道具が落ちてるので。アイテムがあって。あ、杖も。お、杖だ。欲しい。ちょっと見てみようかな。なんだろう。金縛り6回。そうですね、後ろの数が触れる回数を表しています。なので今回は金縛りの杖が6回使えるということですね。今ちょっと拾った順になってしまってて、まあ、どれがどれって分かりにくいので、あの Y ボタンを今右下に書かれている、まあ、ところでボタンが整理というかなので、すごい、どれがどれというのが分かりやすいと、まとまってくれる、すごい親切ですね、ありがたい。今はこう行ってて、あ、でそこつながるのかな、で、あ、なるほどね、はい、でもう行ったところだよって時は B ボタンを押しながら移動方向を入力するとまっすぐ走ってくれるので、あ、すごくあの時間短縮になったりとか、あ、こういうことですね、はい、なるほどなるほど。もう一旦どこだ、まあ、横をずっと行けばいいかな。そうですね、次のマップに行っちゃって、次のフロアに、はい、行ってしまって、はい、じゃあ出口に行き、真ん中空いたな、はい、これは先ほどお伝えしたやつですね。ダッシュしたり振り向いたりといった操作をこういった順序立ててご説明していきますので、これ満腹度ってどれぐらいになったら食べるのがいいんですかね。そうですね、あの道具見てもらうと、この道具だと50回復するよとか100回復するよって書いてありますので、まあ、無駄にならないように駆使してという感じですね。
まあ、今多分食べたらさっき50だったから100になるっていう感じ。そういう感じですね。うん、はい、だいたい不思議のこの本作プレイしてみていただいて分かってきましたでしょうか。はい、だいぶ分かってきました、はい、楽しいです。ありがとうございます。はい、おえまだやれますよね。はい、じゃあここまでのプレイをパラレルプレイとしてユーザーに送信してしまいましょうか。じゃあ X ボタンを押していただいて、はい、結構いいスタートっすよ。そうですね、やった。その他のところに、やった。パラレルデータの作成というのがあるので、はい、こちらを作成をしてみましょう。はい、今作の新しい機能の中にパラレルプレイというのがありまして、これでここからスタート、これを受信した人がここからスタートできるようになるという感じになっていますので、面白い。はい、じゃあ A ボタンを押していただいて、はい、まあ、ちょっとチュートリアルか説明がダーッてますが、まあ、1週間有効になるという感じで、はい、はい、閉じてしまいましょう。で、アップロードしますか、で、はいを押して上にカーソルを合わせて、はい、設定お願いします。お願いします。はい、これでアップロードされました。で、こちら の ID の方で検索していただくと、うん、ここからの再開ができるようになりますので、うんうん、すごい、私のね、カゴ太郎も皆さんがプレイしてくれるたら嬉しいなって思うんでね、このパラレル ID でございます。はい、はい、でちゃんと作成者はカゴ太郎になってますので、はい、カゴ太郎です。はい、カゴ太郎だよ。配信見てあったら分かんないですよ。確かに。まあでもあの風来の何々は自分の好きな名前を皆さんつけていますので、さまざまな人がさまざまな名前で遊んでますので、その中にカオタロがあっても違和感はないと思います。なるほど。みんなのコメントがね、あ、カオタロで遊べるんだって言って、はい、ぜひ、あ、買ってプレイします。あ、ぜひぜひ遊んでみてください。カオタロです。はい。じゃあこれは一旦どうしましょう。そうですね。では次はこことは別でパラレルプレイの方にチャレンジしてみましょうか。はい。はい、で閉じてもらって B で、これは家でいいかな。はい、これは家で、はい、はい、で中断のところを押していただいて、はい、押していただいて、うんうん、トップメニューに戻ります。そう、はい、ではパラレルプレイのところカーソル合わせてもらいましょう。はい、うわ、楽しみだな。要はね、はい、ユーザーが作ったの ね、 そうですね、先ほどの今カオタロを送りましたけども、うん、今度はプレユーザーが上げたデータを受信してそのデータをぜひ遊んでいただけたらと思います。楽しみ。はい、では、データ受け取りを押していただいてランダム検索でどんなのが上がってるか見てみましょうか。はい、おー、出てきた。すごい、もう発売日だけど皆さん結構プレイしてくれてるんですね。うん、そうですね。で、一番左になるのが作成者、先ほどあったカオタロがあればここにカオタロウという名前が出ると。なるほど、なるほど。っています。みんないっぱいいる、すごいな。うわ、どうしよう。もしかするとね、配信見てくれてる方もね、うん、いらっしゃるかもしれないもんね、うんうん、この名前だよみたいな ねあったら どうしようね。結構でもないっちゃ、なんか見せ場的なところ もしあったら。そうですね、どこがいいですかね。泣いちゃって、これ姉ちゃんのことかな。私のファンかなってことは見てんのかな。泣いちゃって姉ちゃんかな。ちょっと分かんないな。ちょっと推理しちゃいました。どうなんだろうね。あ、でもなんか皆さんいいですね、それぞれの名前があって、まあ10まであるんですね。なんか でっかいラッシュって今一瞬見えたけど、どれ、その2個上、あ、これ、すごい難しいところ。怖い怖い怖い。いけますか。30回なんで終わる直前かもしれないですね。一回やってみる。まあ、あとはその4つ下のチャッピーさんのところもでっかいが出る。ああ、ちょうどそのフロアですね。確かに、はい、ちょっとナイチャさんごめんね、ちょっとチャッピーさん一回行ってみましょうかね。うん、ちょっといいかもしれない。ちょっと行ってみよう。はい、じゃ選択で設定ボタンを押すと、はい、これを、ローカルに保存すりますかという形になるので、うん、はいを押して、ではい、データ領域が5箇所ありますので、まあ、今回1箇所目に保存しましょう。1箇所目に分かりました。なるほど。さあ、今 ね読み込んでますね。結構みんな上げてるんだね。そうですね、はい、で、パレルプレイの方に選択を上に1個カーソル上げてもらえて、はい、設定を押してもらうと、さっき保存したものが選択できるようになっているので、こちらで冒険をするという形で、そこの段階から開始されるようになります。はい、わかりました。はい、このパラレルでプレイなんですが、ね、何度倒れてももう一回ここの場所からオーバーに。うわー、もうダメじゃないですか。もう終わりだよ。どうしろっつんだよ。
説明飛んじゃいましたけど。すごいところで止めましたね。何か持ってますかね。でも金縛ったところですかね。あ、マジでマジで慈悲慈悲くれよ、はいはい。どうすんだよ。ですね。これじゃあデブータの石撫でてみますか。あ、わかりました。はい、そうですね。撫でるをすると。おお、強い。はい、これが、まあ、今回作のでっかいというモンスターで、この火の玉の向きから攻撃とかをすると、はい、まあ、全部無効化されてしまう。どうしよう、かなんかどう、また使ってみます。まあ、離れた方がいいかな。あ、まあ、今金縛り中ですね。一歩引いてもらって石投げるとか。あ、なるほどなるほど。石は4マス先まで飛ぶ形になっているので、うん、ここ裏辺ですかね。はい、ちょっとじゃあさっきの石ですね。デブータの石を、はいはい、投げてもらうと、おお、はい、回路が。実はこのでっかいはあんまりこう HP 体力がそんなになくて、あの石とか投げて倒すことは結構簡単に実はできるんです。ただ攻撃力がすごく強いので、そこを気をつけていただかないといけないのと、あともうすでに、いや、そうなんですよ、次の湧いてますよ。見えた、見えちゃった。行ってみっか。でしかも、あすごい、なんすかこのモンスターは。これは昔から親父戦車という、はい、いる親父戦車って、もうそのまんまの名前の。そのまま、はい、これ、どうしようか、一旦ちょっとやってみるか。どんぐらいか見てみたい。そうですよね、ちょっと攻撃してみっか。はい、お前の血は何色だ、ほら、あっ100以上くらった。私結構、なんかいい感じだったよ、今まで。嘘でしょ。あ、とても強い攻撃力で、そうですね、ここからまた再開になるので、はい、またもう一回見る場合もありますし、はい、あと他のデータを、まあ、ダウンロードしてくるとかって、あ、遊んだりとかっていうのを、ね、別の方のって、はい、どうしましょう、うん、まあ行ってみてもいいし、別の人でも面白そうだし、別の人見てみましょうか、はい、そうですね。じゃあまたデータ受け取りの方で、はい、これ選んで遊んでるだけでもかなり楽しいんじゃないですか。めちゃくちゃ面白い。今みたいに、あのすごくこう今のは結構ピンチだよというよりは、なんか見てびっくりするだろうみたいな作っていただけたのかなっていう感じがするデータでしたけども、確かに、あのもうどうにもならないからこれでやってみてとかっていうデータとか、そういったところはぜひ X とかコメントつけながら、先ほどの、パラレルコードを一緒に書いていただいて、どんどんあの言っていただいたり、動画配信していただいたりとか、やっていただけたらなと思います、うんうん、ね、なんかもうこんな感じで私は死にましたとかでもね、全然面白いし盛り上がりますよね、うん、もうこれで無理ですとか、うん、そういったところを詰めましたみたいな、すごい。さあ、なんかいろいろね、いるんですよ。ドスコイダンジョン6階っていうのおもろいですね。ドスコイダンジョン何が面白いんだろう。あー、なんかこんな感じかな。そうですね、ドスコイダンジョン気になるのであればそれでもいいかなと思いますが、あ、本当ですか、はい、ドスコイダンジョン行ってみましょうか。何、あ、でもね、シレンさんか、まあまあちょっと行ってみるかいろいろ行ってみましょうかね。なんかこのパラレルプレイは、あの、うん、本当であればシナリオをクリアしないといけないダンジョンも最初から実は行けるようになってるんですね。あ、へー、はい、なので今選んでいただいたドスコイダンジョン、実はクリアシナリオをクリアしないと遊べないダンジョンだったりするんですけども、このパラレルプレイに関してはそういったダンジョンも特にそんな制限なく、はい、遊ぶことができるようになっています。ありがたい、なんて良心的なんだ。シナリオクリア後に遊べるダンジョン、お、なんかいるぞ、かわいい な, なんか、はい、しかも自分もちょっとでかくなっていて、はい、今でっかい状態ですね。お、でっかい状態、でかいじゃないですね、ドスコイ状態です。失礼しました。罠ですかこれ。あ、これは盾です。あ、盾か、はい、あ、盾欲しいよ、はい、あ、盾拾わせてくれるんだ、嬉しいな。 おにぎりの盾、ね、そうですね、いいね、かなり順調なところからスタートしてますね。良かったです、良かったです。ちょっとね、こうやって順番に行ってみますかね、はい、さあ、ドスコイ状態があるんですけども、ドスコイ状態は満腹度がいつもよりもかなり数字が減っていくのが早いので、うんうん、あのできれば早めにおにぎりを食べていっていただくのが、あ、分かりました、はい、攻略の秘訣かなと思います。もう食べちゃいます、ドスコイ状態が120になると解除されてしまうので、はい、まあ、維持したいんだったら、120切る前に食べるとかっていう感じがおすすめかなと思います。で、ドスコイ状態だと、まあ、攻撃力が上がっていったりとか、あとこのまま壁が壊せるたりするんですね。なんでここでもし A ボタンを押すと、あ、普通に攻撃のボタンを押してもらうと壁が、すごい、こんなことできる、うん、
これ嬉しいです。ちょっとじゃあおにぎり、ドスコイの力ですね。どうぞ、はい、まさにドスコイの力、はい、でもあ、なんかあるぞ、なんかあるぞ、キラキラしてるところ。なんだお前、敵がいるかもしれないし、でも左と右側がある時もあると。おお、なんかもらった、お香をもらった。これ罠です。ただあのドスコイ状態ですと罠は踏むと壊すことができるんですよ。罠にかからないそうです、罠を無効化する能力が。なんてありがたいんでしょうか。太った方がいいってことですよね。確かに。え、でもね、もうすぐ切れちゃうから、お腹がどんどん入りやすくなってしまうので、ね、そこがいいか悪いかとか、まあ、基本的には強くなるんですけども、まあちょっとなんかお腹ね、食べるか持ってますかね、持ってますかね。あ、食って書いてある、あ、ゼロの中が、あ、ところに、はい、すごい、もう綺麗に、これも草と食っていう風に、名前をデータの方でつけていただいてた、パラレルデータと、なんでそういう風につけて遊んでいらっしゃったユーザーと、これ覗くでいいんですか。覗くを押していただくと、こうどれって選べるので、まあ、例えば大きいおにぎり食べたいなと思ったら、それで食べるを押していただくと、また150戻ってということで、永続できる感じ。もうバスバスなんか壊していきたいな。掘るのも一旦、歩くのも一旦なので。そう、はい、そうですね、確かに。でもう好きに遊んでいただいて。ねえ、すごいお腹空いちゃう。通常のダンジョンもこのドスコイ状態になれるんですか。そうですね、150までこの満腹度っていうのは値を持ち上げられればなれます。ああ、なるほど。はい。で、この先ほどあったちゃんこおにぎりっていうおにぎりがあるんですけども、それを食べると、はい、一気に150枚、ドスコイになれるんですね。すごい。で、それがこのドスコイダンジョンは最初から一つ持っていたりとか、あとちゃんこおにぎりが落ちていやすいダンジョンという感じになっているので、ドスコイ状態をより楽しんでいただけるダンジョンになっているという感じです。私このダンジョンいっぱいご飯食べれるんで嬉しいです。好きですね。え、あ、いや、いいな、罠気にしなくていいの、いいな。ねえ、ほんとに。なんかこっちも、あ、まあそんなことないか。まあちょっと横に行ってみようかな。左だね。よいしょ。さあ、あるかな。今もドンソクの穴踏んだんですけど、壊したと。なんてことだ。踏み潰した感じですね。ねえ、嬉しい。あ、なんか、弱そうなやつ。あ、逃げた。逃げた。何だっけ。何だっけ。追わなくてもいいかなと。ね、ただ他のあのモンスターは他のモンスターに取り引くとレベルが上がったりとか攻撃上が上がったりっていうちょっとお邪魔なところがあるので注意しながら。うわー、いっぱいいるいっぱいいる。今アイテムだと思った。アイテムだと思いました。この旬のタダコギになるとですね、はい、あの隣のモンスターが倒れると強くなるという性質があります、はい、今日連携プレイなんだ、はい、ね、すごい怖いな。なんだ、よし。お、なんか警戒の音楽が。レベルが上がったですね。あ、レベルが上がった。おまえ硬っ。え、あれ、え、お前なんだ。お前先ほど桜が申したあの他のモンスターに取り付いて強くねえ亡霊武者って時ですね。あ、この階段がありますはい、はい、これ次のフロアに進みます。なんかでもすごい強い。あ、大丈夫かな。さっきレベルが上がった特産ですね。おどう、普通にパテル行ってみます。でもなんかいろいろ、はい、大丈夫です。じゃあ行っちゃおう、はい。パラレルプレイの特性として、そのさっき言った部屋とかあの、うん、モンスターの発生とかもその大体似たような感じになるので、うん、例えば倒れて同じ操作をすれば大体同じように進めたりとか。なるほどなるほど。逆に同じ操作だと死んでしまう、倒れてしまうから別の操作してみようとかっていう、いろいろと脱出方法とか。おすごい。ロードがねめちゃめちゃ早いから全然ストレスないですよね。なんかそうなんです、ね、そのあたりはすごく、うん、はい、気をつけて作っておりますので。いや、サクサクにいけるんで、うん、私も次の展開早くて嬉しいです。何、うわ、なんて雅な、もう朝になんか全然変わったよね、雰囲気が。ねえ、雰囲気が、あ、なんかいます。あ、でもワンパンだ。当選でという、ちょっとあの昔からアシレンを知っている方だったらちょっと懐かしさを感じていただけるかなというモンスターですね。当選竜、当選竜、はい、これって何。これは石が落ちているので、はい、道具ですね。あー、石、さっきのデブータの石ですね。ただ今持ち物がいっぱいなので拾えなかったという感じ。あ、そうなんですね。入れ替えるとかって感じで、どれが重要だろう、どれが。うーで、おっと、満腹度が120にも
切ってしまったので、はい、ドスコイが解除されてしまいます。でこれだと多分叩いてもあんまり攻撃力がなかったりとかっていう感じで、うんうん、で巨大なおにぎりしかないのであもしかしたらそうかなるほど、ね、どうしましょう、うんうん、食べる食べても結局、うん、そうね、すごいですね。でブータの牛も99で木の山も80で、うん、だいぶ稼いでますね。すごい保存の壺はいっぱいある。保存の壺ってこれはすごいですね。いろいろなものが入ってる。このゲーム24個しか道具持てないんですけど、保存の壺があるとプラス5個持てるみたいな。あ、そんなことが。じゃあこの方ってめちゃくちゃこの短時間でやり込んでますね。すごいね。しかもドラゴンシールドとかってもうなんか至れり尽くせり旅館じゃん。旅館だよこのダンジョン。発売初日でここまでってすごい。いや本当すごいです。どうしよう、なんかいっぱいちゃんこおにぎり食べてみよう。そうですね、食べてみましょうか。ちゃんこおにぎり、ちょっとまあ無駄遣いしてしましょうっていう感じで、ちょっとお言葉に甘えて。おーらほら、おすごいすごい、バン感じで人のデータから無双してしまおうとか、そういうことを楽しんでもらえればと。いやこれ楽しいですね。なんかわあ、ちょっとなんか私が一筆書きがちょっと苦手なもんでいろいろ妄想してますけど。だおお、まあ行き止まりですかね。お、なんかいるぞ。これで ZR をしながら、はい、右を押すと、あと押しながら右スティックを倒してもらうと、あ、ダッシュがより便利なダッシュがあってまして、なるほど、あすごい、くねくねした道も一気に歩いてくれたりとかっていう。普通にダッシュすると通路でだいたい詰まってこう、はい、もう一回ダッシュしていかないといけないんですけど、はい、今の押しながらやると便利ダッシュ、こうやっていろいろできちゃうんですね、はい、すごい。ただまあ同じように1ターンずつかかっているので、はい、まあ、敵に近づいたりとか、あの、うんうん、満腹とか減りすぎないかとかもしっかり管理しながらプレイしていく方がいいかなと思います。わ、うんうん、かりました。なかなかね時間がない人とかもねいいかもしれない。そうです、ね、ほらよし。あとこのゲーム結構リアルタイムアタックですとか、あの、はい、時間をかなり意識してはより早くクリアしたいとか、うんうん、そういった遊び方をされる方もいますので、そういう人たちにもとっても便利な機能かなと思います。確かにリアルタイムアタックね絶対楽しいですよね。攻略してみたみたいな、ね、まあ、毎回こう内容が変わるっていうことでももちろん面白いと思うんですけど、今回のこのパラレルプレイが先ほど桜井が申した通り大体の配置がいろいろ同じだったりとかしますので、はい、ある程度同じ条件で競って遊んだりすることもできるので、あのユーザーの皆様でいろいろこういう遊びをやってみようとかいうふうに考えていただきながら、うん、なるほど、はい、遊んでいただければと思っております。はい、ありがとうございます。じゃあ一旦これ中断して最後にもう一個別のやつ遊びましょうか。そうですね、じゃあ X を押していただいて、はい、その他のところで、諦めるをしていただくと、はい、で、はい、はい、で、はい、で、面白かった。すごいデータでしたね。ね、ドスコイダンジョン面白かったな、うん、これがこれでいいのかな。じゃあデータを受け取ってまたランダム検索で最後一つ選んでいただいて、はい、うわーどうしよっかな、どこでもねえ、はい、うわーなんかちょっととんでもないとことか行ってみたいな、うん、とんでもないとこ、うん、どこがいいかな。おー、カカルーのシーン珍しい。ほんほん、お、大蛇のアギト30回やばそう。行ってみましょうか。たまちゃん D さんのアギトに行ってみます。じゃあ3の巻に入れようかな。いやいいな、こうやってねいろんなところを回って遊べるのちょっといいですよね、うん、そうですね。じゃあバルデータ、はい、はい、冒険する。あ、100回とかあるんかって聞かれてますね。どう、これ回数ってどうなんですかね。100回とか、あ、でもマップ埋まっとるよ。クリア直前ですね、これは。もう階段降りれば赤いやつでしょ。赤いやつでしょ、クリア直前、赤いやつでしょ。超ええ、ね、でもこういうのも配信できるっていうのがまた、はい、すごい。そうか、そうか、何分でここまで来たよみたいなアピールとかに使ったりとか。すごいね。あ、なるほど、こうやっていっぱいいろんなものがありますね、うん、さあ、という、え、強い以上です。え、強いんですけど。これが30回の火力ですね。マジっすか。うわ、お前はどれぐらい強いんだ。
待ってくれ。お前はどれぐらい強いんだ。あ、もう、ま、やばいよ。なんか上から違う色が来ましたね。逃げちゃうんだから。10話です。嘘でしょ。10話にバッターって名前やばい。手も足も出んかった。手は出たけど。嘘でしょ。これここまで。でも刀マイナス1とかなんだ、装備すごいですね。いやちょっとこれどんな感じだったんだろう。他のなんかね回とかめちゃくちゃ気になりました。はい、ということで、いやめちゃめちゃ面白かったです。ということで、うん、いやパラディープレイ面白いですね。いや面白いですね、これ、うん、ぜひ皆さんありがとうございます、うん、夢中になっちゃいますねこれ。はい、ということで、これはあ、これはもうじゃあこういうことですね。前ダンジョン、ね、ぜひ遊んでください、はい、皆さん、はい、顔太郎のダンジョン、ね、私の、まあ、実力なんで皆さんも遊びやすいと思うので、はい、ぜひよろしくお願いします。そうですね、うん、ぜひよろしくお願いします、うん、はい、ということでありがとうございました。いやめちゃめちゃ夢中になっちゃって、うん、いろんなのできるの楽しいね。いや本当になんかね、しかもサクサクいけたんで、すごい、はい、やり込み要素がめちゃめちゃ高かったと思います。ありがとうございます。はい、ぜひ皆さんゲットしてみてください。ということで、残念ながらコーナー終了のお時間が迫ってまいりました。告知がありましたらよろしくお願いいたします。はい、わかりました、スライドお願いいたします。はい、不思議のダンジョン風来の試練6とぐろ島探検録は任天堂スイッチと、ソフトとして本日発売いたしました。はい、はい、次のスライドお願いいたします。はい、お弁当屋さんで、ご存知の方もいらっしゃるかもしれませんが、キッチンダイブというお弁当屋さんで、うん、冬色の試練6とのコラボ開催中でございます。おいしそう。はい、3店舗ございまして、うんうん、全て試練6仕様とさせていただきます。へえ、すごい。はい、おいしそう。キッチンダイブさんで、今回先ほど見ていただいたちゃんこおにぎり、こちらをイメージして商品化をしていただいております。はい、はい、亀井堂本店で店頭販売を行う予定です。はい、はい、販売情報に関しましては店舗の公式 X アカウントをご確認いただければと思います。はい、はい、ここにねあるんだけどやばいよ、これ。いやちょっと、やべえ、でかすごいんですけどちょっと重いもん、重いもんな、これおにぎりの重量じゃない、ちょっと待って、うん、そうなんですよ。でも大きいおにぎり実は有名なお店だったりします。でも私、大きいおにぎりってもう大好きしかなくて、ああ湯で詰まってる、かぶりつきてーねー、めちゃくちゃ美味しそうです。もういい匂いしてて、うん、お腹すいた。さっきからね、海苔の匂いがすごいね。ねー、そうなんですね、かわいいです。皆さんぜひ、絶対うまい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。筋トレになる。それぐらい大きいんですよね。筋トレになる。はい、ということで、はい、そして、はい、ではスライドお願いいたします。はい、でキッチンダイブさんでですね、今作風来の試練6の発売を記念しまして1キロおにぎり無料祭りを実施していただけるということになりました。すごっ。はい、日時1月28日日曜日夕方5時頃から、うん、キッチンダイブ亀井堂さんで、1キロおにぎり、ちゃんこおにぎりといったものを無料で100個ほどプレゼントいただけるというふうに聞いております。そんなことある、すごいですね。でまた、ここのキッチンダイブさんは専用でオリジナル湯飲みまで作っておりまして、プレゼント企画があるということですので、詳しくはこちらも、X、キッチンダイブ様の方をご確認いただければと思います。はい、いや皆さんもぜひ行ってみてください。私も行きたい。みんな無料だよこれ。ねえ、すごいですよ。なんて幸せなんだ。並みいいよ。ねえ、並びましょう。はい、ということで、うん、うん、ありがとうございます。はい、そしてさあ、私からも、告知がいくつかあります。スライドお願いします。はい、明日18時電撃ゲーム部という番組がありまして、そこで風来の試練6の、ノーデスチャレンジ、おお、すごい、マジですか。ノーデスチャレンジでございます。思い切りましたね。まあなんで、力尽きたらもう新規でまた最初からという、お、なるほど、頑張って、シナリオのクリアをもう力尽きずにクリアしてしまおうという企画でございますと、うん、やれるのかと本当に。
すごいお二人もニヤニヤしてましたね。ぜひお願いいたします。お願いいたします。いやでも一応、ね、託されてる。本当にもう知識と運も結構必要なので、うんうん、本当にそう、はい、であとすいませんもう一点なんですけど、電撃オンラインの、記事の方で、攻略記事と初心者ガイドの2本が上がっております。まあ、ちょっとね買ってまだどうやっていいか分かんないとかね、なんか行き詰まったりとかしたら、うん、ぜひねそちら見ていただければと思います。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。これね告知は以上ですかね。はい、はい、以上です。ということでありがとうございます。では最後に一言ずつメッセージをお願いします。はい、ついに14年ぶりの新作が発売されました。今作初めから高難易度の作品出来上がっていると思います。今回あとプレイしていただいたトクロ島のシナリオ以外にもいろいろと、まあ、見ていただいた通り、ダンジョンがいくつも用意されているので、ぜひいっぱい倒れていっぱい倒れるのを楽しんでいただければと思います。うん、ぜひぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。では、そうですね、篠崎さんからよろしくお願いいたします。はい、重要な分野の新作となります。フランシェーン本日発売となりました。よろしくお願いします。あと、1点、こちらでお詫びとお願いがございます。先ほど見ていただきました、パラレルプレイなどのネットワークプレイなのですが、本日、皆様に遊んでいただいた際にですね、まれに、セーブデータ作成した上で、サーバーにつながらないといったセーブデータができてしまうといった、不具合が、見つかってしまっております。現在、原因の究明を急いでおりますので、申し訳ありませんが、まあ、お待ちいただけたらと思います。で、これから始められる方は、ゲーム開始時にですね、ネットワーク接続確認といったものがございますので、そちらでネットワーク接続が確認できた状態でぜひゲームを開始していただけたらと思います。はい、よろしくお願いいたします。誠に申し訳ございません。はい、ありがとうございます。コメントがあったかい、はい、そしてあったけーのよろしくお願いいたします。はい、ということでありがとうございました。はい、ということでこれにて風来の試練6のコーナーは終了となります。ということで、それでは